大好評企画、お気に入りのジムについて語る。イエーイ。みんなを置いてけぼりにしちゃうよ。ローカルなジムになっちゃいます今回は。まあそうっすね、うん、まずもう僕から言っちゃっていいですか。お気に入りのジムについて、お気に入りのジムについて言っちゃっていいですか、はいはいはい、今までまあいろんなジムに行ってきたわけですよ、はい、そういうのも前のゴールドジムのおすすめ編とかでもある程度分かってもらえたと思う、うん、僕は広島と福岡ぐらいにしか住んどったことないけど、はい、関東のゴールドジムも全然10店舗以上行ったことあるし、うん、関西のも結構行ったことある、うん、そして海外のも行ったことあるよっていう。で今回は国内限定でやらせていただきたいと思います、うん、まずね1個言いたいのがあります、はい、もうね個人ジムでございますよ。アメリカンジム千代店です。はい、まあ、チェーン店やあそっか。あでもローカルチェーン、ローカルチェーン店だから許してほしい、うん、福岡に3店舗、3店舗か4、はい、今4店舗あるんだ。あるんですね、うん、の中の千代店がいい、千代店が僕はいいということで、うん、あの僕がまあ学生時代に通ってたジムでございますね、はい、福岡で通ってたからいいんだろって言われるかもしれんけど、うん、いや結構ね良かったんですよ、はい、中でも一番いいところは地下にあります。ほうほう、それがもう本当に気分が上がる、もうテンプルジムみたいな。あ、そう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 、はい、まず開けるじゃん、うん、開けたらなんかまあロッカーの鍵とか取るんだけど、そのシステム今は分からんけど、はい、まあ、まず開けてまず下るんよ。まず階段下って、ハード怖いやな。そうで、なぜかまた上がらされてロッカーは1階にあるんよ、はいはいはい、でジムは地下にあるんよ。ほうほう、そうだから地下にあって、もう音もまあ出し放題って感じかな、まあ一応。でもう一個いいところがあって、まあまあ融通聞くから、うん、外でウォーキングランジしてきていいですかって言ったら、はいはい、プレートとバーベルをキングジムやあ、外の駐車場まで持って出てくる、はいはい、へー、それが結構好きなところで、 あとはまあこだわりのマシンとかも結構あるし、はいはいはい、そういうマシンとかももちろんいいんだけど、もうそういう雰囲気が結構好きだったなっていう、はいはい、そこでちょっともう、まあ、みんな知らんだろうとは思うけど、うん、ちょっと僕のね思い出のあるすごくいいあのハードコアなジムっていうのでね、うん、紹介させてもらいました。マシンとかどうなんですか。マシンもだから結構ね、どこを中心にっていうのも正直わからんのよ、はい、古すぎて、はい、どこのメーカーみたいなのがいっぱいあるんで、はい、その中で結構面白かったなって思うのはドロップが勝手にできるマシンとか。あーガチャンってなって、はい、そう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 、今でこそいろいろ言ったっけん分かったけど、うん、その時はでも言っても珍しい、今でも珍しいよね、うん、言っても。そうですね、その時はシーテッドローかな、シーテッドローとラットプルのマシンだけこう、はい、ウェイトを例えば80キロに設定してます、やって一回ガシャンって落としたら75キロになって、うんうん、でもう一回落としたら70キロっていうのが、うん、勝手にドロップができるマシンがあったね。それが一番マニアックなマシンかなって感じ、はい、うん、だからマシンをどこで揃えとるとかいうのがないのもまた面白い。あのマシンどこの何みたいなのが結構あるかな、うん、あとはまあフリーウェイト中心だったりとか、うん、まあ、僕は本当に、管松トレーニングジムです。管松トレーニングジム、今ババって文字が出とるやろうけど、まずこれを管松って読むんやっていう感じになると思うけど、高校生の時にトレーニングしてたジムですね。しんどいな。本当にマジでハードコア、あの倉庫ジムの走りじゃないかと言われておる。そうそうそう、ジムの会長がまああの麺屋さんの社長なんだけど、麺屋さん、麺屋さん、製麺、製麺、あ、はい、うん、もともと本当趣味で始めたらしくて、うん、倉庫にどんどんマシンを入れてったらあまりにも揃ったから人を入れ出したみたいな。そうだから儲け度外視みたいな、はいはいはい、で、まあ、マシンは本当に古いノーチラス、あのチェーン式のノーチラスあるじゃないですか。 あれから、最新式のもあるんかな、もう見たことないメーカーのマシンとかいっぱいあるんですよ、うん、で、本当にあの、なんていうの、会長が溶接してね、そう作ったりとか、まあね、もうそういうとこあるよね、うん、そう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 、うん、何かわけのわからんマシンから、うん、僕がもうやめてからなんですけど、うん、なんか情報入ってきたの、ローイングのマシンをラットフレクサーにしますみたいな、どういう理論でなっちゃうかなんけどなんかもう一回ぶった切ってみたいな、はいはい、そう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 、そういうジムで一から作ったんや。そう、セーフティーバースクワットとかもあるし、なんかそのもう何でもある、うん、けど冷房がない、あそうそうそう、マシンに関してはすっごい揃っとって、うん、もう激渋のめっちゃあるのに冷暖房なしで、夏は40度、冬は一桁度いきますもうめちゃめちゃ冷たいでも高校生やったから割と元気にやってましたけど、うん、多分今行ったらもう動かないですよ、ね、夏とかも僕夏休みだから朝行って、うん、夕方とかも行ってましたけど、本当に40度いくんですよやばいだろ、温度計40度いってるんですよでも、行けるんですよね、意外と。だからなんか、多分さ今一気に40度のとこ行ったら死ぬけど、うん、だんだん徐々に30度、31度、32度ってだんだん上がっていくじゃないですか、うん、耐えれるんですよねでもなんかその時おっちゃんたちは元気やねみたいな言ってたんで、僕のこと、うん、多分まあ僕今行ったら死ぬんでしょう慣れとかなく、なでもね、本当
知ってる人は知ってる、今これを見とるね、うちの視聴者分からんかもしれんけど、世界マスターズクラシックでチャンピオンになったあの片川潤さんが、あ、うん、トレーニングしてた、片川さんがねトレーニングしてたジムですよ、ね、そう、世界王者も輩出できるようなもう激渋ジム、そう、今さらに進化してるっぽいんですよ、なんか写真とかを見る限りは、うん、だけどすごい行きたいんだけど、うん、そう、ビジターやってないってなんか言われたから、それはでも昔の良しみで入れてほしいね、行ったら入れてくれるかもしれないですけど、ね、うん、僕普通にその会員のおっちゃんと LINE してて、うんうん、やってんすかって言ったら今ビジターやってないよ、うん、あ、じゃあ行けないっすねみたいな感じでそう話したんで、直接会長に行ったらね行けるんかもしれんけど、うん、コロナが明けたらぜひみんなに行ってほしいジムですね、もう私の地元ですし、うんうん、で次はもう、うん、もうちょいフラットな目でいきます、うん、もうちょいフラットな目でいきます。でもすいません、広島のジムも行っちゃいます、うん、チャンプスジムダンバラ店でございます、うん、これもね、すいません、ダンバラ店とかついちゃった、うん、けど最初はここしかなかったんですよ、そうそうそう、がここ5年ぐらいでなんかこう名前ちょうだいよみたいな、そうそうそう、もう30年前ぐらいからあるようなもう激渋ジムなんですよ、うん、これはもうね日本で一、てか世界で一番そのマシン密度の高いジムですね、そう、ここはもう、うん、ハムちゃんも何回も行ったことあるし、あ、一回しか来てくれないですけど、あ、そうか、一回か、でもね、うん、行きたくなるジム、で、こんがりは結構気に入ってね、何回も行ったよね、うん、うん、っていう、まあ、そのチャンプスジムってなるんですよ、ここがね、まず一個すごいのが、まあ、会長の力がすごいっていうのもちょっとあったりして、もともとめちゃめちゃすごいボディビルダーとか、こんがりをしのぐボディビルオタク説もあるぐらい、昔の、そうですね、知らんけど、うん、まあ、そういうので、あのね、ロニー・コールマンが来たことあります、チャンプスジムに、本当に現役のね、現役かな、まあ分からんけど、まあ、バリバリの頃のロニー・コールマンが来たことがあって、ドアがあまりにも狭すぎて、うん、あのロニー・コールマンがこう横に入って、横でギリギリっていう、そのドア開けて横でギリっていう、これじゃ入らんっていう、そういうドアになってる、ドアというか、まあ、ロニー・コールマンがおかしいサイズだけど、うん、まあ、でも狭いっすよね、まあ狭い、うん、ドアも狭いけど、まあ、ロニー・コールマンおかしいし、まあ、ロニー・コールマン、あの空間におったのか、おったってすごい無理でしょう ねどうあのマシンの間をこう通ったんっていうほんまにマシンってマシンがねそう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 、すごいよ本当に、しかもそれ名前で言うと山岸さんがもう毎回セミナーに来てくれるよ、そうっすね、東京と大阪飛ばして広島とかがあったりするの全然、ね、だけど東京もなしに広島だけは絶対に寄りたいんだって山岸さんから、うん、言ってくれるんよっていうのが、まあ昔ね会長と山岸さんがまあちょっと縁があったりして、うん、山岸くんがねまだ学生だったかな、あの頃に一緒に大会出たりねとか、そういう中からの会長だったりとかするんだけど、まあそれで山岸さんがまあ恩があるんだあの人にはって言って毎回広島に来てくれとって、最近はもう本当に忙しすぎて来れないとかあるんで、うん、まあ会長もねちょっともうだんだん元気なくなってとかあるけどね、まあそういうのもしょうがないけど、まあでもそういうビッグネームの人を呼べるジムですよ、うん、そもそもが、でなんといってもマシンがね、うん、もうえぐいんですよ、えぐいっすね、本当にえぐい、もうね、人が5人おったらもう無理よもう本当にそれぞれが干渉し合ってますからねそうそうそう、このエリアに1人しかトレーニングできない、このエリアに1人しかトレーニングできないっていう、もうね、めちゃめちゃすごいよ本当に、こうね、悪く言ったわけじゃないのを先に言いながら言います、うん、狭くて汚くて臭いんですよでも、うん、それをしのぐ面白さがあるっていう、行きたくなる感じね、そう、うん、あれがね、人が少ない時だったらもう最高よ、あのジム、本当にめちゃめちゃおもろい、ダンベルもあれ60キロぐらいもあるんかな、ありましたかね、うん、もうダンベルよりももうこんなんすけどね、そうそうそう、すごいですよ、ずっとこれだもうね、めちゃめちゃおもろいよ、手離したら止まるフリーウェイトのバーみたいなとか、あー、やってない、あ、やってないか、はい、なんか電流っていうか、その人間のこの触ったのに、静電気、静電気に反応してこう、普通にそれ持っとったらバーが10キロか20キロぐらいの重さがあって、はい、それを離したら空中で止まるっていう、すげえ、その線がついとってね、それがあるんですよ、だからスクワットとかで潰れてパッて離したらそこで止まってるって、はいはいはい、200キロぐらいつけとってもパッて止まってくれて、で、またそれで自分でできるっていう面白いマシン、それがね、そこでしか見たことないね、だからそれこそ鍛錬っていうメーカーを初めて知ったのはそこ、うん、最近そう鍛錬っていうメーカーも結構入れとる、だけどいろんなメーカーをめちゃめちゃ入れとって、その人ももう当たり前のようにずっと改造でね、うん、全部改造改造改造、もうあのあでも求めてない、確かにここにあって嬉しいみたいなところにあの新しい棒ついてたりしますね、普通のだからなんやろうな、あのストライブとかのマシンに無理くりあの鉄の棒を溶接してこう、あ、手の形に合っとるわっていうようにしてるんですよね、そうそうそう、あと謎にあのケーブルが張り巡らされてこれどこのマシンに繋がってるんだよあるあるあるこれ何をするマシンですかって聞かなきゃ分かんないですよね、そう、本当にそんなレベル、うん、で、だから鍛錬も入れとるだけ、今ならみんなあざみさんが出しとる件わかるかもしれんけど、うん、5年前に鍛錬って知らんかったやろって、ね、本当にそういう鍛錬とかもあるし、本当に海外製のもめっちゃあるし、うん、
もう本当にとにかくすごい。もうあれはもう言ってもらわんとわからん ね。ちなみに臭いの原因は動物がいっぱいいるかって思ったりしたんだけど今はねまたおらんかったのかもしれんな、はい、ちょっといろいろわからん。最近僕らも行けてないけど、うんうん、でもまあレモンジムも近いんでね、僕ら本当にビジターで来た人にねチャンプスも行ったらどうですかって、ね、そうですね、予想やけど、うん、予想やけど うちからまあまあそんな遠くないし、トレーニングオタクみたいな人はね、あっちも普通にその僕らとは違う面白さがありますよというね。そうだから本当にね、うん、それもおすすめしてるんですよ、うん、それぐらい面白くていいジムだと思います、うん、ゴールドジム、立東滋賀。ゴールドがようやく出たね、うん、そう、うん、ゴールドジムの中で多分立東滋賀どこって、まあ滋賀って書いてるから滋賀なんだろうなってわかるだろうけど、うんうん、どこやねんってなると思うけど、まあ関西に6年住んでた僕もどこやねんとはなってバイクで行くってなって結構迷いながら行って、まあ立東駅の近くにあるんですけど、近くてか直結かな、そうなんですけど、うん、立東があんまりみんなの立東がピンとこ立東がピンとこない、まあ滋賀のどっかにあるんですよ。今のどの辺、いや、分からん分からんそう、滋賀にあるんですけど、はいはい、地味でしょ、あんまり想像つかないでしょ、うんうん、隠れた名店っていうのは聞いたことがあるっていうレベルかな。でもね、本当にね、めちゃめちゃ頭のおかしいジムで僕、フランチャイズそもそも、いや、あれ多分本店経営だと思うんですよ。本店なんだ、あの、井上さん来るんで、あー、うん、直営で変なの作るんで、変なんですよ、本当にその僕、前情報なしで、うん、関西、僕マスター会員だったんでどこでも行けるから、うん、とりあえず関西は行っとこうと思って少しずつこう行ってたんですよね、うん、で、立東市がまあ行ってみるかみたいなツーリングがてら、うん、で、バイクでブーンって行ってまあ行きましたと、うん、今日は足の日ですって、ハムかなんかの日だったのかな、うん、よしやろうかーって思ってレッグカールやろうかって見たら、レッグカールがね、なんか6台くらいあるんですよえ、みたいな、え、どういうことってエクステンションもなんか6台ぐらいあるんですよ。なんか、いや、今正しい情報を知りたいんですけど、言ってる人がいたら、本当にね、多分エクステンションカールで10台以上あったんですよ。いや、本当にこれ本当ゴールド、そんな頭悪い人、頭本当悪いです、本当悪いです、あれ、本当めっちゃ考えられてるって聞いたんだけど、いや、考えてない多分、発注ミスかなエクステンションかける、なんか GO みたいなのでやっちゃったんかもしれない。この店長絶対確かに打ち切られてるよ、普通アタッチメントの感覚で発注してしまった可能性があるしかも、それぞれ被ってないいろんなカールとかエクステンションあるんですよじゃあミスじゃないかもしれないでもしあれやったら変態すぎるっていう僕、それがもう頭に残りすぎて、いやでもここめっちゃいいジムやなと思ったんですよ。それ井上博さんの別荘として作った説ない？可能性ありますね。あるよね、ちょっと博さんがまだ力持っとる時に、うんうんうん、あの社長に頼んで、うん、なんか僕のあ、ぼ、ぼ、あ、あ、できんないや、他にもマシン揃ってたんですけど、うん、あのもうあまりにもそのエクステンションカールのあれがすごすぎて、うん、他を覚えてないぐらいてか正しい情報知りたい、うん、あ、これもあるこれもあるって思った記憶があるんですよ、うん、でダンベルも普通に6、70キロまで揃ってた気がするし、あ、うん、まあ結構あるわけね。そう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 、ペアダンベルね、そっと大きさで決まるじゃないですか、うん、割とね、だいたい50までかな、ゴールド。いや、あ、どうですかね、60まであるところありますね、うん、70あったら僕、あ、重いなって思う、うん、72があったら重いなって思うんですよね、うん、それもね、かなり揃ってたはずなんで、うん、まあ結構ね、今回マニアックなのばっかり言っちゃったんですけど、うん、まあある程度、そのみんなの知りたいのも軽く触れてもらおうかなとかも思うよ、うん、で、僕らも言って有名なところだけど行ったことないっていうのもあるから、うん、その中で、まあ一番気になるのはサンプレーかなって僕は思うんで、ね、サンプレー僕は行ったことないんだよな、今回行ったことあるけん、今回ちょっとまたね、うん、サンプレーだけを語る動画出させようか、一人に知らんけど、いけるんかなまあでもサンプルはね、すごいいいって言うから ね、マシンもいいし、人もね、すごい人がいっぱいおるしっていうので、もう一番最強の個人ジムでしょう、うん、サンプルがね、まあそうでしょうね、うん、いろんな意味で力持ってるっていうねそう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 、のと、まあゴールドのやっぱその、なんていうの、僕入れようかと思ったけど、まあまあみんな知っとるかっていうのと、普通かっていうので、大森ゴールド、サルサネックス東京の大森ゴールドジムですね、うん、あそこはもう本当に、前の動画でも言ったし、いいかなっていうのもあって、まあ東京の人だったらみんな知っとるだろうっていう、まあめちゃめちゃ広くて、めちゃめちゃマシンがあって、めちゃめちゃすごい人たちがいっぱいいるジム、うん、で、イーストも同様かなとか、うん、で、僕は原宿も好きだし、その原宿のその、はい、なんていうの、芸能人とかが普通におるゾーンと、うん、あの地下に行った時の誰もおらん、うん、本当にね、誰もおらん、うん、おっても激渋マッチョだけみたいな空間がある、あの同じ店舗のはずなのにギャップがある感じとかが好きだなって思ったり、特にない、他に言うのはゴールドの店舗、うんうん、ゴールドの店舗な、関東は言ってそんなに行ったことない、まあ関西はありますけど。